回はなんと初のカメラ系案件とのタイアップ動画です。どうもミキティです。今日はですね、最初お話しした通り初めてカメラ系のですねタイアップの案件をいただくことができました。まあ、チャンネル登録者数もここ最近でかなり増えてきて嬉しいなっていうところではありますが、まだまだ1000人以下のね小規模チャンネルなんですけれども、ありがたいことにリハーサーというフィルムエミュレーションのプラグインをですね販売している海外の会社なんですけれども、そちらの方からですねぜひレビュー動画を作ってくださいということでお話をいただきました。ということで今日はリハーサーさんとのタイアップ動画を撮っていこうと思います。まずですね、簡単にリハーサーについてご説明をさせていただきますと、先ほどもねお話しした通りフィルムエミュレーションプラグインを販売しているサイトです。フィルムエミュレーションって何かっていうと、まあ言葉の通りなんですけどね、写真とか映像とかを映画っぽくシネマっぽく編集できるよっていうプラグインでして、写真編集だとライトルーム、フォトショップ、キャプチャー1、アフィニティフォトに対応してまして、動画の方だと Adobe プレミアプロとアフターエフェクトとダヴィンチリゾルブ、ファイナルカットプロっていう感じで、まあ、写真動画やる人が、まあ、触ってるであろう主要なソフトは全部網羅してるっていう感じですね。でまあ、結構クリエイターの方とかがプラグインとかってかなり作って販売してるとは思うんですけれども、このリハーサーは何がすごいかというと、実際に映画の現場とかで使われてるフィルムの色調っていうのかなをそのまま再現できるよみたいなプラグインでして、ちょっとそのままねリハーサーのブログとか読み上げさせていただくんですけれども、コダックとかフジとかの映画用のフィルムをそのまま再現できるみたいな感じで、そういうプラグインが全部で63種類バーッと入ってるんですね。で現在カラーフィルムっていうのを作ってる会社自体がもうコダックの一社だけに今なるそうなんですけれども、このリハーサーを使えば富士とかねその他映画フィルムっていうのをたくさん再現できるようになります。でよくあるアプリとかのフィルターみたいにバーンって写真にぶっ込んだら終わりみたいな感じじゃなくて、ちゃんとね細かくいろいろ調整ができるんですよ。なので簡単にフィルム調の写真に編集しつつ自分好みに微調整もできるよみたいな、そんな感じのソフトになってます。で今回ですね、先ほどお話しした通りいろんなソフトに対応してるんですけれども、私は今回、まあ、動画っていうよりは写真をねメインにやる人なので、 Lightroom Classic に対応しているソフトを試しに使わせていただくことになりました。ということで実際のね使い心地だったりとか、どんな感じに色が変わるのかなみたいなのを見てもらいたいなと思います。はい、ということでですね、それでは Lightroom Classic で実際にね写真編集をやっていく画面を見ていただこうかなと思います。もうすでにプラグインを実装してしまった後にはなるんですけれども、そこからちょっと始めていこうかなと思います。まずですね、プラグインフィルムエミュレーション入れる前にざっくり Lightroom だったりとか普段の編集アプリである程度の明るさだったりとか色調整っていうのをやった上でフィルムエミュレーションかぶせた方が結構綺麗に仕上がるということが分かりました。なのでまずこのもみじの写真ですね、このライトルームの画面でまずちょっとだけ調整しようと思います。といってもそんなにしなくていいかなと思うんですけれども、ちょっとだけ私明るい写真が好きなのでちょっと光量上げで、コントラストは下げるのが好きなのでちょっと下げで、ちょっと秋っぽい感じのあったかい感じにしたいので、ちょっと全体的に色温度は黄色に寄せておこうかなとか、あとトーンカーブとかもですね、ちょっと光りすぎてるところのハイライトは少し抑えたいなっていうとこだったりとかで、ほんのちょっとね今かなりざっくりですけれども、ほんのちょっとずつこうやって微調整をしておくといいですね。である程度ここで整ったら、ここから、フィルムエミュレーションリハーサーで編集をしていきます。もう実装済みなのでここからですね、このリハーサーで編集という風に飛びますと画面が遷移しまして、フィルムエミュレーションのページが開きます。はい、来ましたね。これがリハーサーの画面です。こちらに遷移してきました。で、今このオリジナルってなってるのが、まだ何もプラグインかぶせる前ですね。ライトルームで作ってきた色。で、ここにこんな感じでですね、ピコピコといっぱいいろんなプラグインが入ってまして、これをね、押すとね、かなり色味がいっぱい変わってくるんですよ。面白いですよね。こう、白黒とかでもいろんな種類があって、若干この、ちょっと緑っぽい感じだったりとか少し青っぽい感じだったりとかで、同じ白黒でも色味が違ったりとかします。こうやってね
通に選んでるだけでも楽しいんですけど、この左側のバーのプリセットの欄ですね、上から3段目のここポチって開くと、ここにいっぱいですね、バーっとなんかフィルムの種類が書いてあります。私フィルム言うて詳しくないんで、どれがどんな色とかは全然把握してないんですけど、例えばここがコダックとか、ここ富士ですね。この富士フィルムインスタックスっていうのが多分チェキのやつかな、この色だったりとかっていう感じで、この中から好きなフィルターを選べます。私昔コダックとツルンデスの取り比べとかをやったことがあるんですけど、結構私コダックの方が好きだったから、このコダックビジョン3とかを入れてみようかな。これうん、かわいい。このオレンジがちょっと黄色っぽくなる感じがかわいいですね。でここでプラグイン選んだら、次右のバーこっちですね。これ先ほどもお伝えした通り、ただフィルターアプリではないので、フィルターボーンってぶっこんで終わりではなく、ここでね微調整ができるんですよ。バーっと見ていただいたらわかると思うんですけれども、結構スマホアプリとかによくあるフィルターだと、フィルターかけてフィルターの強度だけを変えるみたいな感じなんですが、これはもうがっつり写真編集のプラグインなので微調整細かい調整ができます。ただ全部英語なんですよね。まあもちろん海外の会社のソフトなんでしょうがないんですけれども、全部英語でして、なので英語マジで全然わかんねえって人はね、ちょっと苦労するかもです。私もしばらく触っては見たんですけれども、英語ね得意じゃないので、実際触りながら何が変わってるかを見て、あそういうことねみたいな感じで少しずつやっていった感じですね。例えばここだとカラーヘッド色が変わるんですけど、イエローブルーってなってるとこを試しにいじってみると、ブルーにするとこんな感じ、まあ、かなり振り切ってますけどね。イエローにするとこんな感じで、どっちが好きかなっていうのをこんな感じで微調整したりだったりとか、ここもマゼンダグリーンなのでこっちに行くと緑によるとかで、こんな感じで色温度とか色かぶりとかを調整できるかなみたいな感じです。この辺はハイライトとかミッドの中間色とかシャドウとかですね、ハイライトをちょっと抑えようかなだったりとか、こんな感じでですね、かなり細かくいじることができます。ちょっと私も何日間か触ったら見たもの、さすがに全部をねまだ試せてはいないんですけれども、まあ、こんな感じで英語が苦手な人はですね、実際触りながら目で見て、あそこが変わるのね、そういうことねってしていくのが一番いいかなと思います。ではもう一枚ぐらいちょっと別のもやってみましょうか。これにしようかな。これはですね、あの先日友達の入籍フォト撮らせてもらった時の写真なんですけれども、これをちょっとフィルム調でエモエモにしていきましょう。でまずこれもちょっと編集しておきましょうね。あったかい感じにしたいな。ただ結構光飛ばす感じにはしたいので、こんな感じかなって少し編集してみたので、じゃあこれもディハンサーの方に移ってみます。来た。はい、これが今オリジナルなので、何もかかってないライトルームで作ってきた状態ですね。どれにしようかな。結構いろんなのが本当にありまして、例えばこれとかだと結構ザラつきがだいぶある感じのフィルムだったりとか、これはアグファーって書いてますね、ちょっと青っぽい感じだったりとか、これは富士。こんな感じで好きな色を探すのもねすごく楽しいなと思います。どうしようかな。なんかこの白黒とかもかなり味があっていいなと思うので、今回この写真はこの白黒でいじってみようかなと思います。例えばここのブラックポイントとかをいじると、この黒がねかなり強くなったり、白が強くなったり、あ、もっと白が強い感じは私好きかもしれないなっていうので、いじってみようと思います。こんな感じで。ちょっと私のパソコンのスペックもあってか、ちょっと重たいんですけれども、こんな感じでいじれますね。いや、白黒いいな。すごいなんか昔の映画とかみたいな感じで、すごくロマンチックで綺麗ですね、これ。私これを白黒すごい好きだな。覚えておこう。はい、ということで今ライトルームクラシックでいじった画面をちょっと見ていただいたんですけれども、こんな感じで全部で63種類のフィルムを当てることができます。で私は写真しかやってないので、今回ライトルームで写真をいじったあれにはなるんですけれども、これ動画も同じようにですね、63種類のフィルムを当て込んで、動画もこんな感じのフィルムライク映画調にいじることができます。でさらにですね、パソコンでやるのちょっとめんどくせえなーっていう人のためにめちゃめちゃいいものがありまして、実はiPhone の人だけなんですけれども、 iOS 版のねアプリが出てるんですよ。はい、アプリ立ち上げるとですね、
こんな感じで、これ私が普通に iPhone のノーマルカメラで撮ったやつなんですけれども、こんな感じで、iPhone にもこのフィルムエミュレーションアプリを使って適用することができます。でね、めっちゃありがたいのが iPhone はね日本語表示なんですよね。なのでとても分かりやすくて、私結構普段写真編集は割とスマホとかでやりがちだったりするっていうことと、あと英語マジで分かんない族なので、この日本語で分かる携帯アプリっていうのはめちゃめちゃ便利だなと思いますね。ちょっとこっちでも1個編集してみようかなと思います。どのフィルターにしようかな、でもコダックにしてみましょうか。で iPhone の場合はですね、この編集っていうところをポチッと押すと、これもですねちゃんと細かくいろいろ設定ができます。フィルターの適用度強弱とかだけじゃなくて、露出だったりとか色調コントラストだったりとか、いろいろね結構細かく編集ができます。なので明るくしたかったら露出ちょっと上げてみたりだとか、コントラスト強め弱めどっちがいいだったりとか、あとはカラーモードとかをいじったりだとかで、ここもねかなり細かく自分の好きな感じで編集ができます。おおここもですね、さっきと同じようにイエロー、ブルーっていう色のね温度を変えれたり、マゼンダグリーンどっちに寄せるかっていうね色かぶりのところを変えれたりとか、かなり自由に動かすことができます。はい、なのでカメラ持たずに出かけちゃって iPhone で写真撮った時にそのまま上げるよりはちょっとエモい感じというか、こだわってる感じに見せたいなっていう時、私結構 iPhone 純正のカメラじゃなくてカメラアプリを使うことが多かったんですけれども、こっちのリハーサー使うと一味違った感じになりつつ、ただフィルターかぶせるだけじゃなくて結構微調整が効くので、これかなり便利だなって思いますね。まあもちろんね一眼で撮った写真こっちでやってもいいかなと思うんですけど、 iPhone で簡単に撮った写真をもっと素敵な感じにしたいよっていう時にすごく役に立つんじゃないかなと思うので、この iOS アプリめちゃめちゃ便利です。はい、ということでですね、今日はディハンサーさんとのタイアップ道具を撮らせていただきました。いや、やっぱり案件っていうのはですね、見てる視聴者様側的にはもしかしたらあまり気持ちがいいものがあるかもしれないんですけれども、一応発信者側からするとね、そういうメーカーさんとかが動画を撮ってくださいって言ってくれるので、本当にすごい嬉しいことだなと思いまして、ディハンサーさんこの度は本当にどうもありがとうございました。はい、ということで結構忖度なしに本当に素直にレビューをさせていただいたんですけれども、英語が読みづらいっていうこと以外には本当にすごく素晴らしいソフトだと思いますので、私も今後ね使っていこうと思うし、ぜひ皆さんも使っていただけるといいかなと思います。特に色編集ちょっと時間かかりすぎちゃってね困ってるよっていう方だったりとか、いい感じにレタッチしたいのに全然なんかうまくいかなくて好みの色作れねえわって人とかはもうこういうのに頼っちゃうっていうのがねすごくいいかなって思います。はい、ということでこのディハンサー結構現場でも使われてる本格的なフィルムエミュレーションっていうことなんですけれども、気になるお値段がですね、これ基本サブスク制なんですが、3ヶ月利用できるプランだと69ドルっていくらだ、日本円にするとだいたい1万円ちょっとですね。で6ヶ月コースで行くと89ドルなので日本円で1万3000円ぐらいで、次1年コースで行くと129ドルで日本円で1万9000円ちょっとなんで、まあ2万円弱ぐらいですね。で永久ライセンスっていうのがありまして、もう買い切りみたいなプランもあるんですけれども、それは199ドルで日本円ですると2万9000円ちょっとなので、まあ、3万円弱ぐらいですね。なので、まあ、結構いいお値段がするプラグインかなと思います。で、今喋ったのがちなみに、フォトショップとか、ライトルームクラシックとか、写真のプラグインなんですけれども、動画の方のプラグイン、ダヴィンチとか、プレミアとかに入れる方だと、もうちょっとお値段上がりまして、3ヶ月で149ドル。6ヶ月199ドル、1年299ドル、一生永久ライセンスですね、449ドルという感じで、動画の方だとね、もうちょっとお値段上がります。高級プラグインではあるんですけれども、まずね、最初は無料トライアルで試すっていうこともできるので、ぜひリハンサーのホームページアクセスして試してみていただきたいなと思います。で、トライアル使ってね、もしよかったよっていう方いらっしゃいましたら、今回ですね、なんとリハンサーさんから専用のクーポンコードをですね、発行していただきました。クーポンコード概要欄貼っておきますので、
私のこのクーポンコードを入れていただけましたら 10% オフでプラグイン購入できます。私が今日紹介したのは写真のエミュレーションだけだったんですけれども、同じクーポンコードでもちろん動画の方もねダウンロードできますので、気になる方はぜひ概要欄からホームページチェックしてみてください。まあ、言うてね 10% オフしてくれても結構高えわって思うかなと思うんですけれども、実際これフィルムで同じことやろうと思ったらまず63種類のフィルム買わなきゃいけないでしょ。でしかもフィルムってあの消費するものだから、続けていくってなるとねずっとフィルムをね買い続けなきゃいけないって思うと、デジタルでこれができて、しかもあのフィルムをね買い足さなくてもずっとこれができるって、なんかむしろ安いんじゃないかっていうふうにね私も思ってきましたので、ぜひ試していただけると嬉しいなと思います。あとね、私個人的に今までずっとオールドレンズで写真をね撮るのが好きで撮ってたんですけれども、やっぱりねあのマニュアルフォーカスっていうのがどうしてもオールドレンズだとねネックになるなって感じる時が多かったんですよ。まあ、止まってるものを撮る時は全然いいんだけど、動く子供とか動物撮りたいなとか、風がちょっと強いところでお花撮りたいなっていう時にマニュアルフォーカスめちゃめちゃ大変だなと思ってて、フィルム調のエモい写真がオートフォーカスで撮れればいいのになってずっと思ってたんで、まさにこのリハンサーはそれを叶えてくれるなっていうところで、普通の Z レンズだったりとかオートフォーカスが効くレンズでバシャッと撮って後からフィルムをね足すっていうのができるのがすごく便利だなと思います。もちろんこういうフィルムエミュレーションがなくても自分で写真編集するときにねフィルムフールタッチができる人もいると思うんですけど、結構大変だし、私はあんまりレタッチ得意じゃなくて思ったようなフィルム調レタッチが全然できない人なので、こういうのに頼るとまた自分の好きな写真をね便利に作れるなっていうので、すごく表現の幅が広がるなっていうふうに思いました。はい、ということでですね、今日も最後まで動画見ていただきましてどうもありがとうございました。先ほどもお話ししました通り、リハンサーの公式サイトだったりとか、あと今回のクーポンコードはですね概要欄に貼っておりますので、ぜひチェックしていただけると嬉しいなと思います。あとこの動画がちょっとでも良かったよって思ってくださった方は、ぜひチャンネル登録とグッドボタンもよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。